いらっしゃいませ。空いている席どうぞ。情けねえ野郎だ。親父に泣きつくとはな。ふざけた真似しやがる。俺はただ頭とこじれた件おやっさんに報告した方がいいと思ったんです。いらねえよ。お前がおとなしくしてりゃいいだけの話だ。それとも俺の言葉が足んなかったか。いえ、今のでやっと分かりました。じゃあこれで手打ちですね。まだ話は終わってねえぞ。どうせ口で言っても聞かねえんだろ、ターボ。ガキの頃からそうだったもんな。お前は周りにいくら笑われようがよ、夜間通い上げてとうとう司法試験まで通っちまった。どうせ今も腹ん中じゃ手引かねえ気なんだろ。元弁護士だろうが所詮はゴロつき上がりだ。やっぱ無知でしつけねえとな。尾崎。なんてな。てめえ何やってんだ。俺いっぺん死ぬか。もう構わねえ、ぶっ殺せ。ふざけやがって。お前ら順番守れよ。はあ、次は俺の番だろ。
強くなるぞ。